はい、どうも皆さんこんにちは、はじめまして。今回ね、ちょっとペーモンさんの弟子の僕が昆虫学者を使った試合をお見せしようと思うんですが、まず今週はね、調子あれだから、ちょっとあれだとして、ちょっとね、昆虫学者を解説していきたいと思います。昆虫学者ね、なかなかこいつ面白いキャラで、ちょっとスタダの時にね、昆虫学者今ちょっと S 圏内入ってる人を使ってるの見て、おもろいなと思って、まあランクまで使うかって言われたらちょっと考えるけど、いい感じのね、ちょっと試合上げて、俺もちょっと昆虫学者のダンディさんみたいな感じで言われたらね、調子いいなと思って動画を撮ろうと思った次第でございます。ハンター女王でこれ来てますね。でここまず一旦ね、蜂蜜塗っとく。この蜂蜜重要ね、蜂蜜ゲーだから。でこれ回ってくるから、どうですか、そこに虫出していて、まあ虫でちょっとね、このチェスしようかなと思ったら端っこ行きすぎて虫から外れちゃうんだよね、ここで。で、これまずいと思って。これ、虫戻すのマジで重要。で、一発もらったら意味ない。とね、虫は出して、一発投げられたら戻すっていうのを、ちゃんとしとけば、なんか6回に1壁できるって話をちょっとね、裏情報で聞いたから。まだ距離取れてるなと思ったから、一旦ね。で、ここで虫出して、この細いとこ絶対確定で、遅くなるから、ハンター。したらここで鬼没っていうね、ここまではマジ大したことない、本当にただのねトンマエっていうね、塩梅なんやけど、こっからね虫が無視できないようになるんで、虫だけに。でまあ担当者がなんか補助とオフェンスが無傷で来るためにみたいな感じでやってまいりましたと。でオフェンス来ました。で今そこでスタン入れたから、まあ、ここはねもうこれもらうしかない。で、まあ、とりあえずでここでオフェンスがなんかね、壁しろ壁しろってやかましいから、もう仕方なくね、俺がオフェンスの壁しようかと。うまいねこれ。でまあ、なるべく壁に寄ってあげると。でここでね、カタパルトアッドフェって人がちょっと頑張ってね、牽制してくれるわけですよ。でまあこのなんだっけこいつ、血の女王か、血の女王もね、ちょっと無理みたいな。でここでタックルで決まるから、ここで無償出す。するとね、このジャックポジがね、ちょっとだけおしゃれになる、ね、おしゃれに。そう、これね、遅くなるし、そこ殴ろうと思ったら虫で邪魔されて殴れないから俺も。で虫戻す。でここは板すり抜けると思って、すり抜けるじゃないの、行くふりして板倒す。この牽制だけでだいぶ伸ばせるから、ここで鏡出て当たるけど通電。あえてこっち行く。でまあ焦ってるの俺も引っかかっちゃった。でここに虫出しといて、なんかもう鬼没使ってくるのかよみたいな、この読み合いね。あそこ通ってくるなら虫が邪魔だからやつは。でここで虫戻す。いいね、うまいねこの人。いいね、虫気象持ちですか。いや持ってないですね。これ出してくるから一旦こう避ける。でもいい、でもここで虫を発動、絶対遅なるから。でまあ虫まあいいやと思って戻して、ワンチャンバレてないと思ったから、ここに蜂蜜一旦塗っといてゲートに走りますと。
したらこのお出迎えね、なかなかねいい調子よこれ。あのちなみに僕あのランクマめっちゃ負けてます、ありがとうございます。じゃあ次の試合行きますか。あのコナックランね、ちょっとカタパルトアットフエに影響されてね、あの一等公開書を使うっていうねこの習慣ができてるんですよね。どれかな、こいつかな、どの試合かわかんねえや、これでいいや。すごいっすよこの試合、このお相手さんタコうまい人らしいです。でここ南壁に来てるんで、まあ竹取りますと。でタコね射程長いから当たるらしいんだけど、タメ攻撃が射程長いだけだから試してるなと思ったら今みたいに下がる、で攻撃当たんない。まあここでもう終われなくなったからとりあえず壁をぶっ壊しておこうと。で解読に入りますね。でチェース始まるのが祭司のグルコさんかな。いいですね、この餃子さんはね、なんかこの日あのニラたっぷりの餃子を食べたとか食べてないとか、まあよくわかんないですけど、4パですねこれ4パ。おっと失礼。でこれロボ破壊されたんで、まあ義士追いですね。これ義士ね、やっぱり調子いい。でこのグルコのね、ちょっとこのワンポイント、この補助のワープをね、このホズのワープめっちゃいいんだわ。でちゃんとこのワープを見てるからヒュッとあれやっとって感じね。でこのワープが刺さると、いやあのワープをねパッと貼れるのは強い、マジで賞味本当の話。でまあここちょっとここは止まらなくていいよね、まあ普通に駆け抜けた方がいい。みんなもね青春を駆け抜けた時と同じ、駆け抜けよ何事も。俺はあの普通に解読中。タッタタタッタッタッタタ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 、うまくねニラ玉マジで本当に。でまあこう救助に祭司が行きますと、これはねいいよなかなか。で俺見られたから多分伊藤が来ると思ってんだよね。でその隙に祭司がこの救助よ。で俺なんかよくわからん、 これね絶対やっちゃダメ、一発もらっちゃ絶対ダメだから、俺なんかよくわからんかったねこれ。で劣化を回そうかなと。で劣化を回し出しますと。でまあ袋も残ってるからワンチャン伸びるかなぐらいの感じで。でも回してます。いや義士ねいいよチェイス、調子いい調子いい、頑張れ頑張れ。で俺どこでチェイスしてるか知らないからとりあえずくねくね君の方見てるっていうね。でまあ一等が救助だからもう寄っとくと。でどこでどこつんのどこつんのっていう状態でちょっと探してるんだけど見つからないから、いやわかんねえなこれ、あ難しい戦いになってきたぜベイベーと思ったら、あ後ろかー言うてね。でこれ多分祭司に圧かけるなと思ったから先にベル使ってちょっと早いけどもう寄る。でここも重要、これね触ると溶けちゃうから。これうますぎるマジで、この抜けつけじゃない。でここ壁入るかって感じで、でまあ壁できんかったけどまあ先に食おうって言ったから通電してもらって、で一等が姿見したけど追ってこないから、まあ、ゲートに向かいますと。これうまいね。おっと、これ占い師エモートしてますよ。おっと
おっと、これはまずいですね。うん、あれ、あ、待って、これ一等公開し、審議だな。で、まあこれで3人ゲージージーですね。まあペーモンさんはなんかあの第五人格なんか引退したらしいですけど、まあノリトンさんじゃない、あの僕ダンディーさんがね、これからは引率していくらしいので、まあぜひね動画の方ご視聴してくれた方はまたお会いいたしましょう。今日もあなたの後ろに僕はいます。ご視聴いただき誠にありがとうございました。よければチャンネル登録、グッドボタンお願いします。また他の動画もぜひ見てくださいね。それじゃあバイバイ。